まもなく4番川越特急池袋行きが参ります。まもなく1番大井戸前の電車が参ります。斉藤電車が発車します。ご注意いただきます。4番線発車します。ご注意いただきます。まもなく4番横浜国内4番線発車します。ご注意いただきます。